皆様、遊んでますか？いや、皆さん、協力バトル、皆さん遊んでますでしょうか？なんかこう、YouTube 的には、協力バトルの動画っていうのは、まあ、なかなか少ないのかなというふうに思ってるんですけど、結構皆さん日常的に遊ばれているのが、この協力バトルなどではないでしょうか？ははって。なんかすげえ、台本読んだみたいに言っちゃいましたけど、まあまあ、ラフに行きましょう。キヨキヨの動画は、まったりね、超しょうもない時間に見る動画っていうのをちょコンセプトとね、したいのね。なので、ちょっとゆっくりまったり見てほしいんですけれども、協力バトル！まあ皆さんやる上で、最強カード、知りたくないですか？やっぱり、強いカードを使った方が、クラノアって強い。当たり前のこと言ってますね。テヘペロ？我ながらすげえ気持ち悪い。で、強いカードを使うことで、やっぱ味方と、まあ、協力バトルなんで味方がいるじゃないですか。味方にドヤ顔できたり、ちょっとなんかリードできる感、ちょっとなんか、お前ついてこいよ感出せるじゃないですか。なので、やっぱ強いカードを知るってすげえ重要なわけですよ。ということで今回、ちょっといつもとは違った動画ですけれども、協力バトル最強カードベスト10当たりました！今回はですね、キヨキヨの独断と偏見で最強カードベスト5を決定しちゃおうという動画でございます。なのでもう一回言わせて、独断と偏見なんでね、まあ、これが正しいというよりも、まあ、僕が本当にね、まあ、これいいなっていうのをね、嘘偽りなくお伝えしたいと思っております。それでは第5位発表させていただいた、まあ、そう、噛めすぎ噛みすぎ。それでは第5位発表させていただきたいと思います。第5位は、あ、ちょっと待って、あれ必要でしょ。第5位はボウラーなんでございますけど、こちらは第5位にランクインさせていただきました。ボウラーは、ボウリン。あ、違う違う。ボウリン。っていうね、やっぱこう、なんつうの、直進的な範囲攻撃がやっぱり強い。やっぱね、協力バトルは、その、カードがたくさん出てる状態になるじゃないですか。ボウラーはやっぱ範囲攻撃で一気に倒しちゃった方が強いんですよね。ということで今回ボウラーです。で、ボウラーは、あとは、その体力があるんで、なんか相手がホグライダー、ホグライダー関係ねえか。なんか、まあ、体力があるやん体力があると、守れたりするんじゃないかなというふうに思います。で、あと、なんと言っても、ボウラーは、やっぱその、いつも嫌われキャラだと。嫌われキャラ。やっぱそのさ、ガチャでさ、いつも僕あるある、ガチャでこう引くと、ウルトラレア来いって言って引くとね、こいつが出んのよ。ドヤ顔つってね、もうこいつ出るんで、嫌われ気味ですけど、協力バトルはめちゃめちゃ強いということでございます。それでは、第4位発表させていただきたいと思います。第4位。ブルーケルトン部隊。はい、こちらスケルトン部隊でございます。で、スケルトン部隊なんでかと、なんでやと、ああ、言うとですね、スケルトン部隊は3コストにしてめちゃめちゃ囲える。協力バトルって結構ゴーレムだったりとか、あとホグライダーが多いイメージがあると思うんですけれども、そういうのを一気に囲んで、一気にちょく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 、ちょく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 で処理できるのがやっぱこのスケルトン部隊の強さかなというふうに思います。まあもちろんザップとかローリングウッドでね、もうね、お亡くなりになられてしまうんですけれども、出した瞬間攻撃すぐちょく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 始まるんで、この、防衛力は強いですね。やっぱ一気に負けてるのに一気に形勢逆転できたりっていう、こう防衛の鬼と呼ばれるカードがこちらのね、スケルトン部隊なんじゃないかなというふうに思いますんで、こちらスケルトン部隊をランクインさせていただきました。個人的にはね、スケルトン部隊めちゃめちゃ好きなんですよ。なんかね、昔話なんですけど、8ヶ月ぐらい前に、スケルトン部隊がアップデートでめちゃめちゃ強くなりまして、全員スケルトン部隊入れてたんですよ。で、全員入れてるってことは、まあみんな全員ザップ入れるわけですよね。これザップで、バシャンバシャンやるのがめっちゃ気持ちよかった。だから、その、自分が使ってるのも強いし、なんか相手が使ってきてもなんか気持ちいいっていうことで、結構好きなカードなんですよね。ということで、第4位にさせていただきました。それでは第3位を発表させていただきたいと思います。やべ、唾飛んでるわ。Today signed point! あ、それ違うな。本日の3位。プルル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 ルトルネードでございます。トルネードはやっぱさ、さっき言ったボウラーだったり、あとはそのボウラーじゃなくてファルチェ使ってる方も多いじゃないですか。ファルチェとかベビードラ使ってる方も多いんで、トルネードでまとめてボウリー。まとめてボウリー。っていうことができるんで、これやっぱりね、呪文としてはすごい優秀のカードなのかなというふうに思います。なんつうんで、トルネードはもちろんまとめられるっていうこともそうなんですけど、さっき紹介したスケルトン部隊とかも風で倒せるんですよ。要は巻き込みダメージでスケルトン部隊、
ってできるんで、これがもうなんといっても防衛力の塊。まあちょっとね、さっきもスケルトン部隊が結構防衛力強めだよってことで紹介させていただいたんですけど、協力バトルっていかに低コストで守れるかっていうのがね勝負だと思いますんで、こちらのトルネードをランクインさせていただきました。それでは第2位いっちゃいますか。それでは第2位、こちらゴーレムさんでございます。よいしょー。はい、こちらのゴーレムさんはですね、やっぱりこのなんつんだろう、8コストにしてドゥイーンって出してから相手のタワーに、まあもちろん向かっていきますよね。タワーに向かっていくんですけど強いのよ。勝手にタワー到達して勝手にタワー殴り始めるのね。あ、これ僕ゴーレムのね殴り方うまいですかね。これゴーレムの殴り方ですから、ありがとうございます。ということで、なんつうの、ゴーレム結構出すだけで勝てちゃうというか、いやそれちょっと語弊ありますけど、ゴーレム出してそれこそ後ろからボウラーだったりとかベビードラゴンっていうのを出してあげるだけで結構刺さりますよね。相手が大砲とか持ってても結構、もちろんライトニングとか持ってたりファイアボールとか持ってたりすると結構その施設とかも関係なくゴーレムが殴ることができるんで、こりゃ強いわということで今回ランクインさせていただきました。結構その YouTuber でもね、ドズルさんとかね、ケンツメさんとかも使用しているので、結構やっぱマルチとかでも普通に強いカードでありつつ、こちら協力バトルでもドヤ顔ポイントということで、重要なのが結構協力バトルってレベルが、自分の持ってるレベルがそのまま反映されるじゃないですか。だから、なんつうんでしょうね、マルチでも強いので、レベルを結構上げてる方っていうのがいらっしゃるんじゃないかなと。待って、めっちゃ真面目に究極解説してない？いい話。で、だから、マルチでも使ってる方が多いんで、レベルを上げてる方が多いんじゃないかなというふうに思いますんで、結構協力バトルでもレベルを高く使用できるんじゃないかなと思ってます。それでは、第1位の発表させていただきたいと思います。トゥデイ、あ、違う本日の1位はこちらのカード、ファイヤーボール。はい、こちらファイヤーボールが1位、堂々の1位ということにさせていただきました。待って、ちょっと待って、ちょっと待って。いや、もちろん分かってます。言いたいことは分かってます。なんかさ、1位呪文ってなんか微妙じゃない？そうなんですよ、微妙だと思うんですけれども、強いんだもんね。やっぱ強いんですよ。やっぱりファイヤーボールの強いところは、こうみんなね、協力バトルってこう一箇所にカードを出しがちじゃないですか。二人いるのでね、こう固まったところにバン、固まったところにシューって投げるだけで結構エリクスアドバンテージ取れちゃうっていう破壊的なカードで思ったでしょ皆さん。いやいや、何言ってんのキヨキヨさんと、ファイヤーボールよりロケットの方が強いわと思う方いらっしゃると思うんですけど、協力バトルってエリクサーの溜まり方が普通のマルチよりちょっと遅めだった気するんですよね。どうでしたっけ、ちょ間違ってたらごめんなさい。で、さらにロケットってその着弾までの時間であったりとか、あとはその範囲が狭いってことで、やっぱりどうしてもめちゃめちゃ PS が、ロケット PS がね必要になってくると思うんですよ。でそこで結構その比較的に簡単に当てたり簡単に使用できるコストも低いファイヤーボールっていうのがこれちょっと強いんじゃないかなというふうに思いました。で僕もね使っててやっぱうざいっすよ。僕もね、なんかね、その何ゴーレムの後ろに例えばランバージャックとかさ、ベビードラゴンとかファルチュとか固まるわけですよ。そこにバスコーンって打たれるだけで相当な大ダメージなんで、これはねムカつきますね、使われると。で使ってても気持ちいいですし、こちらのファイヤーボールをですね、こちらエントリーさせていただきました。はい、ということで今回ですね、協力バトルで強いカードベスト5ということで紹介させていただきましたけど、皆さんいかがだったでしょうか。例えばね、こんなカードの方が強いんじゃないかとか、これも強いよっていうのがありましたら、ぜひともコメント欄で教えていただけるとね、ただこうクラロワプレイヤーと共有できてめちゃめちゃいいかと思いますんで、ぜひとも皆さんコメント、そしてなんかこっちのこれも強いんじゃないっていうね、提案おすすめみたいなコメントもぜひともお辞書です。トゥデイ、あ、違う本日の1位はプルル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 ル
だチャンネル登録をお済みでない方、ぜひともこちらの顔のボタンからチャンネル登録していただきますと、私のモチベーションが、キュイーンと上がるとともにですね、生放送であったりとか、あと最新の動画の通知が浮くようになるかと思いますので、ぜひとも皆さんチャンネル登録お待ちしております。そしてこちら、以前にこういうランキング系の動画2つやったので、ランキング系の動画2個ありますんで、まだ見てない方はぜひともチェックしてみてください。ただ、まいごしょ、あいしょ。